真っ暗な海辺。月の光がわずかに波に反射し、キラキラと光っている。この夜景をカップルが見れば、きっといい雰囲気となり、将来に怖いものなんてないと言って愛を誓うだろう。あるいは感じる少しの不安さえも二人なら乗り越えられると絆を深めるか。残念ながら私にはそのような未来はない。私の下半身は海に浸かっており、そのうちにすべてが沈む予定だからだ。やっとこの世界から消えることができる。この海と一体化することができれば、私は自由になれる。無我夢中で波をかき分けていくと、遠くの方で自分とは違う波音がした。サメ？いや、そんなことはありえない。こんな浅瀬の、それに海水浴スポットでのうのうと泳ぐなんて聞いたことがない。目を凝らしてみると、水面に人影のようなものが見え、血の気が引く。先を越された。とっさに私の頭の中に浮かんだ。じっと影を見つめる。どうか夢であってくれ。体は波に乗り、ゆっくりと私へ近づいてくる。なんでだよ。自分でもわけがわからないが、私はその流れゆく体の手を取り抱き上げた。幸いにも足がつく浅瀬だ。想像以上に重たい。でも助けないと。この人を助けないと。無我夢中で岸へ上がった。何度も声をかける。かすかに口元が動く。生きている。私は砂浜に置いていた携帯電話で救急車を呼んだ。人が溺れています。自分は何をやっているのだろう。なぜ私はこの人を助けたのか。もう手に取ることはないだろうと置き捨てた携帯電話の電源をなぜ入れてしまったのか。怖くなった。意識がはっきりとせず、うつろに目を開いた女を見るのが。急いで荷物を持ち、私は夜の道を走った。一度も振り返ることなく。あの女性が自分の人生を大きく変えることなんて知る由もなく。私の名前は安藤真一、32歳。大学を卒業後は中小企業の営業として就職をした。昔から目立つのは好きではなかったが、人と話すのが大好きだったので、営業の仕事を知った時は天職だと感じた。本社ではまずまずの成績を出しており、先日社長命令で田舎への転勤が決まった。安藤君の力で立て直してきて。支店の社運は私の手にかかっていると希望に満ち溢れた。荷造りをしている間、母はとても心配していた。たまには帰ってくるわよね。あっちには知り合いもいないし。大丈夫なの？昔から過保護じみた両親のもとを離れるのはほんの少し胸が痛んだ。田舎って言っても国内だからそんなに不安がらないで。長い休みの時は帰ってくると約束する。私が結婚しない理由は高齢の両親のそばにいたいというのもある。役職はつかずとも希望のある転勤は人生のキャリアアップとして申し分ないだろう。結果を出せば横並びの同期から頭一つ飛び出せる可能性だってある。自分がこんなにも出世欲があるだなんて今の今まで思いもしなかった。潜在的な意識にはいつの間にか闘志が芽生えていた。しかし現実はそう甘くはなかった。転勤先の上司はパワハラがひどく、とにかく毎日私に罵声を浴びせた。仕事をしない部下に代わって尻拭いに明け暮れる日々。家に帰ることができるのは深夜1時を回るなんてのはザラだった。それでもここで結果を残したかった。期待しているからね、安藤君。社長のその一言に応えたい一心で、私は身を粉にして働いた。来る日も来る日も耐え忍んだ。
書類を投げつけられ、コーヒーをかけられたって、ヘラヘラ笑ってやり過ごした。自分の存在価値を見失いそうになっても、決して投げ出さなかった。ここで逃げてしまったら、社長も両親も嘆き悲しむに違いない。失望されるのだけは絶対に避けたかった。あと数時間後にはまた会社に向かわねばならない。明日は朝一から会議がある。そうだ、書類をチェックしておかなければ。ノートパソコンを開いた瞬間、体が震え、胃が痙攣し始めた。一瞬の出来事だった。トイレに向かう暇もなく、パソコンの上に吐砂物が広がり、嫌な匂いが鼻をついた。次第に涙が溢れ、再び胃がムカムカとする。服についた吐砂物に気がつくと、笑いがこみ上げた。情けない男。ここまで追い込まれてもなお、なぜ足をかこうとしているのだ。そのまま横になると、ちょうど頭の下にリモコンがあり、テレビのスイッチが入った。若い女性がビルから飛び降りたらしい。私なんかよりも随分と若い子だ。どうやってここまで来たのかは覚えていない。ただ、意識がはっきりと戻ってきた頃には、すでに下半身が海に浸かっていた。心地よい波の音が耳を撫でる。疲れたんだ。ほんの少し。自分の意志に逆らうことなく足をゆっくりと進める。やがて私は海と一体化する。この大きな海の中を自由自在に泳ぎ回り、そして自由気ままに過ごす。誰に干渉されるわけでもなく、誰に責め立てられるわけでもなく、自分の人生を楽しむことができる。喜びにも似た感情が体を動かす。嘘だよな。水面に揺らぐ人影。はじめは大きな人形かと思った。でも目を凝らしてみると、それが作り物でないことくらい明白だった。助けないと死んでしまう。無我夢中で近づき、上半身を抱えると女性だった。大丈夫ですか？声をかけても返事はないが、かすかに鼓動を感じた。急いで砂浜まで連れて行こうとするも、波が足をさらい、うまく進むことができない。誰か！叫んだところで、自分の声は暗闇に吸い込まれていく。この人を助けられるのは私だけだ。私が少しでも諦めたら、この人は本当に命を落としてしまう。やるしかないんだ。雄たけびにも似た声を出しながら、一歩、また一歩と岸に近づく。今だけは邪魔しないでくれよ、神様。なんとか岸に着くと、全身の力が抜け、砂浜に倒れ込んだ。海水で濡れた服が体にまとわりつく。広がる満天の星空をこんなにもまっすぐ見つめたのは何年ぶりだろうか。しばらく浸っていると、人助けの最中だったことを思い出した。海に入る前に丁寧に畳んでおいたジャケットから携帯電話を取り出した。すぐに向かいます。女性にジャケットをかけてやると、そのうつろな表情が不気味で怖くなった。まるで死と隣り合わせの、いや、死を体現しているかのような表情は、今まで見てきたどんな表情よりも私を恐怖に包んだ。怖い、怖い、怖い。無我夢中で走った。一歩違えば私もあんな風になっていたに違いない。いや、もっと悲惨だっただろう。海中生物に体をかじられ、海水を含んだ体は醜く膨らみ、自分とは程遠い何かになっていただろう。家に着く頃には空が白み始め、どこかで鳥が鳴いた。死に急いでから1週間過ぎ、2週間が過ぎた。あの日みたいに唐突に渦巻く感情はなくなったものの、生きた心地がせず、淡々と仕事をこなす毎日だった。不思議と上司の罵声が聞こえる間は耳が遠くなった。部下は仕事をせず、トイレに行くと席を立っては相変わらずスマホゲームに熱中している。
自分がロボットみたいだと感じる瞬間がある。この環境に適応し、どれだけ無下に扱われても湧き立つ感情はない。そこにあるのは感情にぽっかりと穴が開き、虚無が広がっている私の姿をした老人形だ。精密にプログラミングされたロボットのごとく、パソコンに向かってデータをまとめていると、血相を変えて支店長が自席にやってきた。本社の社長が君を呼んでいる。彼は日頃から私に罵声を浴びせている一人だ。わかってるよな。と彼は念を押す。はい。明日朝一で本社に来るようにとのことだ。念のため3日ほど空けるようにと。口を滑らせたらただじゃおかないからな。彼は鼻息を荒くし、額に汗をにじませながら私の机を蹴った。久しぶりに足を踏み入れた本社は、以前いた時とは違い、席替えがされており、インテリアもかなり変わっていた。よう安藤、ついに帰ってきたか。いや、社長に呼ばれただけだよ。すぐにまた戻る予定だ。同僚は、そっか、寂しいな、と言葉をかけてきたが、ライバルが相変わらず地方にいることに安堵しているようだった。社長室に入ると、ソファーに社長と見知らぬ女性が座っていた。安藤さん。彼女は私の顔を見るなり立ち上がり、そして目の前に立つと手を握ってきた。吉田佐和子と申します。海で助けてくださったでしょ？彼女は髪の毛を短く切り揃えていた。ベージュのスーツを身にまとい、いかにも良いところのお嬢さんといった様子だった。まさか佐和子を助けてくれたのが君だなんてね。彼女は私の妹の子供なんだ。運命的な偶然に驚きを隠せなかった。佐和子さんはあの日、彼氏に振られ身を投げたそうだ。まさかうちの社員に助けてもらうなんてな。君、名刺入れを落としていったろ？佐和子がずっと持っていたんだ。退院してからすぐに連絡を取りたかったのですが、いろいろとバタバタしてしまって、本当にご迷惑をおかけしました。深々と佐和子さんは頭を下げた。それから君に提案がある。こっちに戻ってこないか。いや佐和子の近くにいてほしいんだよ。彼女は頬をあからめながら社長を一別した。お言葉ですが、自分の力で本社に戻るわけではないことが気がかりだった。私はまだ自分の満足のいく結果を出せていないから。そうか。向こうの様子はどうだ？思い出すと急に胃のあたりが苦しくなった。大丈夫ですか？顔色が。少し長旅で疲れたみたいで。佐和子さんに支えられながらソファーに座ると、社長は眉間にシワを寄せた。やっぱり向こうはきついか。社長は電話を取ると、直ちにこちらへ来るように、と短く伝えて受話器を置いた。まずは君に謝らなければならない。実は向こうでの噂は耳にしていた。何度か気の強い社員を送り込んだが、すぐに戻りたいと言われていてね。申し訳ない。君のように当たり障りなく誰とでも関わり合える人間ならば、と思い転勤を命じたんだ。彼は創設者の息子だから、こちらとしてもかなり扱いに困っていてね。でも、もう腹はくくった。彼をクビにする。クビって、そんないきなり。前々から釘は刺していたんだ。調子に乗るなと。時代が動くぞ。社長はにやりと不敵な笑みを浮かべた。公園の中央にそびえる噴水前。真冬ということもあり、水は止められている。乾いた水辺を鳩が時折覗き込み、期待外れと言わんばかりに一泣きして飛び立った。お待たせ。真っ白なマフラーを首に巻いた佐和子が走り寄ってきた。ずいぶんと待ったでしょ？
私の顔を覗き込む沢子の鼻先は真っ赤になっている。電車が遅れちゃって焦った。ため息をつく彼女の口元から白い息が出る。さあ、行こうか。自然の成り行きで沢子は私の腕に手を回してきた。今日は両家に結婚の報告をすることになっている。改めて挨拶だなんて緊張するな。大丈夫よ。あなたは社長なのだから反対する人なんていないわよ。あの一件以来、社長は支店を私に任せてくれた。決して一筋縄ではいかなかったが、長い時間をかけて何とか持ち直した。こうして折れずに再建できたのも沢子の献身的なサポートの賜物である。出会った時は二人してもうこんな人生いらないなんて思っていたのにね。私たちの運命の歯車はきっとあの日に噛み合ったのだろう。あの日以来、沢子は死に急ぐことはなくなった。もちろん私もだ。沢子と過ごす明日が楽しみでならないから。今日が幸せならば明日はもっと幸せになれるだろう。今日がもし悲しい日ならば明日は何としてでも楽しい一日にしてやろう。そうやって生きる希望が沢子と一緒にいると不思議と湧いてくる。誰かの隣がこんなに暖かいなんて知らなかった。両親は沢子と付き合うことも結婚することも反対しなかった。むしろやっと出て行ってくれると言わんばかりの反応で過度に心配していたのはこちらだけだったようだ。もし明日地球が滅びるとしたら何をする？沢子が唐突な質問を投げかけてきた。いきなりすぎる質問だな。そうだな。美味しいものでも食べに行く？何それ、普通だね。笑う彼女に同じ質問をすると、彼女はいきなり足を止め振り返った。そして私と唇を重ねた。最後の最後にずっとキスをする。怖くないように。なんだそれ。私たちは見つめ合い笑った。やっと待ち合わせのホテルが見えてきた。バッドタイミング。赤信号になっちゃった。口を尖らせる沢子と手をつないで信号が青になるのを今か今かと待ちわびた。沢子の手はとても柔らかくて暖かくて私に安心をくれた。